Ryū Ōnaginata-jutsu. Ōnaginata-jutsu は剛力の男子の武器として用いられ、欧州Gosannennの役の頃より、源平、鎌倉、戦国時代にかけて隆盛を極めた。直言流は中でも合法なものである。元気天正の頃、京に起こり、慶長の頃、津軽に伝わった。用いられる Ōnaginata は、全長9尺以上で、頭部1尺8寸、深7尺、Ishizuki2寸とされている。技の特徴は、水車、風車を秘宝とする豪快なものである。徳川時代に入り、女子が学ぶ場合は、Ōnaginata の寸法を7尺とした。Ōnaginata術のほか、棒合わせ術もある。第4会場は、神道無念流剣術のポエムでした。続いて、第2会場、柳生心眼流兵術のご演武です。よっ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 、全体優勝および古文献から考証すると、江戸時代前期の終わりから中期にかけて仙台の竹永隼人の創始した流儀である。竹永隼人は新刀流、新影流、朱座流、戸田流の四流を学び、その秀逸を選び七か条ずつ三段にして甲冑やわら黒足取りを定め、さらに六箇条の剣術も含ませている。よっよっよっ、
し。会場は職人流オーナギタタ術の